こんにちは、3本目です。やっとライオ触れたよ。でも先に言っておきたい。もうお腹いっぱいだと、可能性は感じるけど、手札に来ると邪魔で仕方ないライオくん。イザベルがいるからなんとかなるけど、しっかり頭使わないと勝てなさそうな印象だね。とりあえずグリームミルを1コスで使いたいから進化軸。普通にスペルウィッチとかでも良さそうだなって思ったよ。クロノで崇拝者出すプランの方が勝ちやすいかなとも思う。まあ3周目くらいに挑戦だね。基本軸から触りたいし、でも進化使い軸は基本なのだろうか。そこは正直わからない。使ってる感じシナジーは感じるんだけど、手札管理がめんどくさい。そういう感じ。そして解放の絶陣を引けないとは終わり。9コスライオなんて盤面破壊できないバハムートみたいなもん。それだけおもちゃ。そのくせやたら手札に来るんだわ。それのせいで手札がパンパンになるしでおもちゃすぎるしで困るね。今のところ弱い目線で見てるけど、デッキの調整次第では化けそうな雰囲気も感じてる。真実はどこなんだろうね。混沌が真実の可能性もあるし、クロノが真実の可能性もあるし、クオンが真実の可能性もある。悩んじゃうね。心のルナもそう言ってる。このライオが本当に厄介。今に直せば融合で手札減らせばよかったとも思えるね。むしろそっちが正解だった。やっぱウィッチは連動が必要だわ。ウィッチのプロにあとは任せるよ。そんな感じ。もうすでに頭が回ってない感じがある。ライオ軸を回しすぎて疲れている可能性がある。もしくは物理的にお腹いっぱいだからかもしれない。どれも言い訳としては弱いし、熱が100度あることにしとこう。もう蒸発寸前です。ていうか蒸発してる。どれだか最強対面でリタイアされたのもメンタルに来てる。そういえば環境を見てて思ったことがある。想像以上に新カードに出会わない。普通に環境デッキに出会うんだが、どういうことなの？もうアディショナルに飽きちゃったの？それとも引けてないの？気になるね。今のところリーシェナが一番見かけるかな？時点で石化トラピカ、アディショナルで追加されたのかと思うくらいに出会ったよ。まだ見てないのってなんだろう。ルルナイかな？ボイスが気になって仕方ない。果たしてうるさいなのか静かなのか。ドラゴンの撮影中に出会えたらラッキーかな。そういえばガルミーユも出会ってないや。混ぜるドラゴンはいたんだけどね。ガルミーユ不人気説。もしくはガルミーユを出すまでもなくリーサルを取られていたかの二択。それはこの投稿の後にわかるね。予想では結構早めに投稿できる予感はしてる。どうせ強いでしょ。問題はバフなのかランプなのか自然なのか。バフだと使う前にリーサルもありえるのが怖い。うどんを茹でる前に終わりそう。雷神の早々ってシナジーあるね。これはパクれる。容赦はしない。信号を潰せ。覆い隠せ。コスモブラフラッシュ。巨栄巨猛。破損宣告。戻るね。ライオくん、最強の瞬間。なおピーク。これ処理できなきゃ実質勝ちみたいなところあるよね。今のカードパワーで処理できないデッキなんてほぼないけど、アグロライオの可能性も見えてくるかもしれない。どうにかライオの耐久力を上げられないだろうか。なさそうだね。スタッツだけで勝てるならドラゴンでいいしね。ここからライオパワー。手札がパンパンすぎて難しいんだけどね。心持つ機械が1コスなのは最強。ここで絶陣が引ければ実質 PP は無限。信者もピンで入れてるからもっと無限。ドロソも無限。要するに引けば勝て時間帯。惜しむべくは進化が足りてないこと。バフがかけられないんだ。意外と7回達成は機械だけじゃ難しいね。この辺で黒の軸にすればよかったって後悔してる。でもグリム1コスができたから満足。おかえり、グリームミル。むしろパワーアップしてるまである。対象人類、全部壊せ。心よいな。甘い気味！黄金、洗脳！承諾をしてる。マークを求めて！壊れて！なる神。なんか音が可愛いね。個人的には白と黒が向き合って置かれてる方が好き。あっちの目線だと向き合ってるのかな？
今映ってるのって反対に置かれてるもんね。ここ進化6回なんだよね。絶妙に噛み合わない感じが弱みだね。先ドローすればよかったかもしれない。スペルもあと1枚あれば宇宙だったのに。悲しいね。ギルド会議も温存しないでドローに使えばよかったしガバガバだね。でも勝てばいいんだよ。勝てばミスなんてないんだから。敗北を認めよう。おもちゃ。ちなみにデッキはこんな感じ。絶人がすべて、あとは全部自由枠。枚数調整すれば環境で戦える可能性は大いにある。天外採用してもいいかもね。もう少しスペル入れ込んで進化券稼げば機械でもいけそう。インジェはいらないんじゃ。そんな感じで動画は終わります。ご視聴ありがとうございました。